トゥーパンプさんです。トゥーパンプさん、元気があれば何でもできる。あーちゃんが登場する動画を撮影して YouTube にアップしている数は私が一番多いでしょう。いや、そりゃそうだ。そうですね、俺もほぼ見てます、あのトゥーパンプさんの動画をほぼほぼトゥーパンプさんだからね。多分他いないかな。あーちゃんが登場する動画を撮影し、最初に�撮影したのは2012年。いやー、あーちゃん17歳か。2月19日、うん、スマーク一先で群馬ちゃんと共演したステージでした。ああ、弥生姫のイベント。なんでトゥーパンプさん行ったのかしら。たまたまだったんですって確か。なんか何か群馬ちゃんを取りに来たのか。あ、そうかそうかそうか、うん、この日から10年以上非公式ストーカーとして勝手にあーちゃんを撮影してYouTube にアップしています、うん、果たして私が生きているうちにあーちゃんのウェディングドレスの姿を動画を撮影できるのか、それだけが唯一の心残りです。いや、すいません、孤独死協会なんで無理ですいや、そりゃ私たちが全力でねどうにか。無理ですよ、私絶対。え、結婚できない。いや、俺はもうあれですよ、あーちゃんのその結婚式で、はい、あの挨拶をするあの色男4人で挨拶をするっていうのです、ね、いやー、やだ、なんかやだ、なんかちょっとはちゃめちゃになりそうこせっちゃんとか、もういいおじいちゃんって言うの、さとしさんが。もうね、ちょっと挨拶することをちょっと夢見て一生懸命今何を話そうかなと思って毎日毎日考えてる次第でございます。嬉しいんですけど、なんか未来をちょっと見てくれてる。お父さん、お父さんとして、うん、嬉しい、ありがとうございます。おい旦那、お前あれだぞとか言ってお前ちゃんとしろよお前よつって俺がお前の下半身見てるからなお前って言いながらさ、ね、いかんお前つって、はい、いや嬉しいですね、そんなこと思っていただけるなんて。いやいやいや、ぜひぜひ。じゃあ豊さんとね、もう近いうちに私どっちが早く行けるか競争だから。豊はもうちょっといいかな、あれな。アッシ君もですもんね。アッシもちょっと心配だな。いや、二人本当に結婚する気ないみたいで。うん、今多いからな。でもね、したいって気持ちあるみたいですよ。そう、ちょっとは。でもやっぱまあ仲ばっかりがめてそう。難しいな色男大変大変だね。もうないかい。あ、もう17秒しかないよ。あ、もうダメだ。じゃあまた40分台にみんなのメール読みます、はい、あのいっぱい来てるんで。はい、ありがとうございます。たくさん多く丸々していること。え、もちろん太っちょさんはそういうメールでしたお楽しみに。じゃあ40分で楽しみにしててくださいさようなら